今日清の趣味チャンネルで今日は、前回のこっちにあった、こっちにあったと思うんですけど、はい、これにしました。これは、今左側が、左側がリアカメラ、右側が、フロントカメラ、それの、まあ逆の設置ですね。もともとは車用だから、でこっち側が、まあ、フロントガラスの上に吸盤でつくはずのカメラの穴なんですけど、まあ、バイク用にしたんで、まあ、その時間とか、日付とかはもう逆に映ってますけど、カメラそのものは大丈夫、ちゃんと、正しい映りたんで、これが3インチですね。この方が運転しててもあれなんで、で電源は USB もあったんですけど、 USB は 5V なんで、これの説明書ではね、最低 5V はないと、出てるところじゃないと、頻繁に切れますっていうことで、初め 5V、こことかこの USB とか、こっちの USB とか 5V って一応表示はしてるんだけど、うん、ちょっとやっぱり弱いところがあって、これ切れるんですよ、1分後ぐらいに。でやっぱり安定のためにこのバッテリーにしました。あ、バッテリーじゃない、シガーにしました。うん、で今、はい、こんな感じで、はい、ですから、こっちは今ギア、フロントはちょうどスピードメーターが下に映るような感じに してます。はい、それで、はい、カメラはもともとはこんな、車用なんでこんな感じ、はい、こういう感じですね。はい、これいくらでも角度は、はい、自由にということで、こういう感じに、まあ、見やすくなりました。はい、こんな感じで、はい、で後ろはどんな風にしてるかというと、はい、こんな感じですね。ちょうど、はい、うん、はい、こんな感じにしました。はい、うん、これで、はい、レコーダーになります。一応32が入れてます。でこれもやっぱりジョイフルヤマシンで、ね、4980円ぐらいですね。この前のが3980円ぐらい、4980円ぐらいで、まあ、車用のパスで3インチで、この半分半分なんで、これは運転中非常に 見えます。この前のやつに比べては全然 OK です。はい、機種は N ワークスとかなんとか言いますね。今一応ここにまだ新しいので保護フィルム貼ってます。で、はい、だから結局今の機種は最低でもこうシガーライターとこういう、USB、 これがもう一個ここにもありますけど、こっちとさっきのやつの違いは、こっちは USB が2口、こっちは USB が1口、まあ、その違いと、まあ、スイッチがついてるぐらいで、2つぐらいが必要だね。で1個はそれで、まあ、上級車にはついてるんだろうけど、まあ、普通の上級者にはこの、ボルトとか温度とかは、メーターの方についてるんだろうけど、これはないので、まあ、それはねこれで、はい、見えるかなという、まあ、表示用の、シガーの差し込み、それと、まあ、ドラレコとか、まあ、他に電源を取る時のためのシガーが1個だから、これ2つぐらいも必要になっちゃうね。仕方ないとこだな。うん、はい、今バッテリーは 14.7、温度は、温度というか気温は12度になってますね。はい、でこんな感じで、はい、改良、以前に比べて改良しました。はい、こんな感じです。よく、うん、YouTube でバイク、まあ、あとヤフオクなんかでバイク用のドライブレコーダーってありますけど、あれはねまたフロントにつける手間があるじゃないですか、カメラどっかに。確かにガンのカメラを2つに分かれてて、フロントとかのやるんだけど、
あの手間考えたら車用の方がいいかなと自分は思います。でね、バイク用は7000円から1万円ぐらいだと思うんで、これは、うん、3キュッパー4キュッパーの世界でホームセンター行けばありますから、うん、いいと思います。こんな感じです。1000キロまでもうちょっとというところですね。はい、以上です。で、さ、うん、この機種の箱はこれです。 M ワークスの型番が MYMW の L の1080、商品名がリアカメラ付きフルハイビジョンドライブレコーダーっていう、こういうやつですね。会社は一応埼玉県の川口市幸町だかあれですけど、はい、インターナショナル COL にサイ EL とかなんかいう、はい、これが、はい、これがパッケージになります。はい、うん、これがいいです。これが3インチ。はい、こんな感じですね。はい、こういうの結構ホームセンターで見っけてくるの得意なんで、この前のが3キュッパーかな。これは4キュッパーぐらいです。うん、手頃ですね。はい、以上です。